オルタ出てくるやつ？そうそうそう。読んであげようか。朗読してあげようか。ある晴れた秋空。村上純子は家の鍵をかけ出勤した。ああ、ちょっと遅くなっちゃった。電車間に合うかな。長髪の22、3歳の容姿、利発そうな顔だし、スマートないでたちで道路を走る。駅まで小走りで改札を通る。ゆとりの礼拝の様子書いてるだけだよね。そんなことない。階段を駆け上がり、電車に飛び乗る。ドアが閉まり、電車が走り出す。乗客が比較的混んでいる。車内は朝の日差しが差し込んでいる。純子は窓の外を眺める。川を渡っていく。おはようございます。純子は会社に到着した。おはよう。おはよう。会社の人たちが出迎えてくれる。デスクに座る隣の美智子が話しかけてきた。純子、昨日の仕事の終わりどっか寄った。昨日仕事の終わりどっか寄った。うん。最近遊びに行かないの。うん。まあ仕事忙しいからね。家でゆっくりするのもいいか。パソコンに向かってエクセルの帳簿を作る。2時間ぐらいその作業をしていたらお一人になった。会社の食堂に美智子と向かう。社食を食べながら美智子と話す。今日仕事時間ある。少しバーにでも飲みに行こうよ。うん、いいよ。午後の仕事もパパッと済ませ、美智子と会社を出た。地下鉄に乗り、神楽坂のバーに寄った。ちょっと暗めで間接照明の効いた店内は落ち着いた雰囲気がある。椅子に座ると、マスターが注文を聞いてきた。アポリコットリキュールのカクテルを頼んだ。美智子はコスモポリタンを頼んだ。純子って家に帰って何してるの？主に読書かな。その胸にもっと感情込めて。主に読書かな。その胸に花束をっていう小説を読んでるよ。恋愛小説。まあそんな要素もあるかな。学生の生活を書いた作品なんだ。純子もそろそろ恋愛してもいいんじゃないの？彼氏いなかったこともないんでしょ？まあ結構充実してるから。そうなの。読書をしてると、その世界に入れて解放されるのよね。そうなんだ。純子とオタク？いやだ、そんなことないよ。でも読書以外にも趣味を持った方がいいんじゃないの？例えばファッションだとか。純子って結構シンプルじゃない？そうかな。もっと垢抜けた方がいいんじゃないの？なんでダヨンさんがオルの生活を想像できるのかが謎。そう、でも、それぐらい想像できるじゃん。そう、私、純愛とかに興味あるの。無垢の相手惹かれるな。そうなんだ。でも、そういうのより、美味しいもの食べた方がいいんじゃないの？そうかな。純子は家に帰った。食事を済ませたので、ちょっとこたつに入り休んだ後、おもろい PC の電源を入れた。純子は暇な時ライブ配信を見ている。おすすめを見ていたら、Q ちゃん牧師の伝道部屋という放送を見つけ、何気なくクリックしてみた。アメンハレルヤ。声が聞こえてきて、白髪の初老の男性が椅子に座り、十字架をバックにしてこちらに向かって話している。青いシャツを着込んで清潔な印象だ。天国は素晴らしいところです。イエス様を信じれば天国に行きます。それと同時に、いろいろな誹謗中傷のコメントが画面に流れてくる。なんでこんなに攻撃されてるの？純子は驚いた。でも、Q ちゃんの話を聞いていると、ここに響くものがある。何時の隣人を愛しなさい。何時の右方を打たれた左方を差し出しなさい。Q ちゃんの言葉に聞いた。純子はとうなずいた。何時の敵を愛しなさい。敵も愛するの？純子は戸惑いましたが、受け入れると、私はここまで読んでギブアップしました。本当に心の中心が清くなる感じがした。夢中になって見ていると、あっという間に放送が終わった。ああ、素敵な放送だった。すると何かいい香りがした。いい香り何かしら。それから毎日会社が終わると家に帰り、Q ちゃんの放送を見た。だんだんキリスト教のことが分かってきた。聖書も欲しくなった。日曜日に礼拝ライブを見ていることを知り、礼拝配信をしていることを知り、10時半から見ていた。おはようございます。声が聞こえ、Q ちゃんが登場した。ハレルヤ、アメン、アメン。信徒の掛け声がする。私たちは神の国を求めます。礼拝は神の国です。私たちは主の名を呼び求めます。主が私たちに答えてくれるのです。主が私たちに平安と喜びを与えてくれるのです。礼拝の時に私たちは神を感じるのです。
神の国を感じるのです。神の平安、このように。ヒカルさんがヨシオに監禁されて頭に熱した十字架を頭に押し当てられる描写が生々しくそんなんない。ほら、なんだない。ほら、出た。神の平安、この世にはない平安、このような喜びを感じるので、肉の喜びではありません。快楽の喜びではありません。それは虚しいのです。それは本当の喜びではなく偽物なのです。多くの人は満たされないから貪ります。なぜ貪るかわかりますか？満たされないからです。この世の中の人たちは満たされないから貪るのです。わかりますか？偶像では満たされないのです。欲では満たされない。飲み食いでは満たされない。皆さんわかりますか？多くの人にそれに気づいていない。満たされないものを求め続けているのです。特にお金ですね。お金を愛している人がたくさんいます。クリスチャンでもお金に執着されています。お金を欲しがります。お金を欲しがるということは、まだ神の力を知らないということです。神の愛を知ったならば、神の愛を求めるようになるからです。なるのです。神の愛を知らないから、神の力を知らないから、似ているもの、お金を求めちゃうんです。アメン。神の力ははるかにすごい力なんです。そしてその神の愛、神の力が必要なんです。そこのところがよくわかると私たちは絶えずチェックします。また、あなたはお金を求めているのか、あなたは神の愛を求めているのか、あなたは欲を求めているのか、あなたは神の力を求めているのか、自分に自問自答してください。私も一体何を求めているのか、もしかしたら何か偶像を求めているのではないか、何か神でないものを愛しているのではないか、皆さん自問自答して私たちが正しい動機を持っているか、皆さん生きるということは動機が必要なんです。多くの人の生きる動機は欲なんです。お金とか欲、罪が動機で生きているんです。だから罪人なんです、皆さん。罪人というのは罪が動機で生きているんです。神様に喜ばないものを考えて求めるということです。じゃあ私たちは何が動機なんですか？神の愛ですね。神の愛は全ての動機でなければいけません。良いことをすることも自分に褒められるためにしたら、神の愛ではないのですね。もし私がメッセージします。これを伝道します。これが神の栄光だったら、それは良くないんですね。で、それを自分が自慢するために伝道したり、メッセージしたら、これブーでしょ。これ動機が悪いんです。でもこれは動機が悪いんです。でも神の愛で人々を救いたい。地獄に行ってほしくない。人々はイエス様を信じて永遠の命を受けてほしい。これは神の愛じゃないですか。神の愛で伝道するならば、それは正しいです。しかし、欲で損得で何かしたら、それは動機が間違っています。兄弟姉妹の皆さん、そしてリスナーの皆さん、私の生きる動機を吟味しましょう。皆さんの生きる動機は何ですか？神の愛、アメン。タイルのボタンを押す。アメン。その後も話は続き賛美になった。キリちゃんの他三つ編みの女性が現れた。コメントで豆という名前が現れる。豆さんって言うんだ。ギターとオルガンの音が流れる。歌声が響く。賛美歌が清い気分になる。純子はその調べに心を委ねた。三曲ほど歌った。最後はハレルヤと繰り返した。賛美が終わり、アメンと声が上がった。拍手が上がる。その後もキューちゃんの話は続き、今度は黒人の人が出てきた。プレイズ・ザ・ロード、主をあがめよ。キューちゃん英語訳す。プレイズ・マスター。付き合ってない。主イエスを褒めよ。すごい迫力で話し始めた。黒人さん情熱的に話し続ける。声が終わり、話が終わり、賛美が、歓声が上がり、アメンという書き声が響き渡った。生産式になった。生産式は神様との新しい契約でイエス様の血として、パンを食べ、イエス様の血としてブドウ酒を飲むというものである。イエス様は生産式に実際に現れ、生産を受ける者の信仰を強めてくださいます。キューちゃんがパンをお皿に乗せて十字架の背に立った。生産式イエス様との契約です。死を知りました。死の愛を知りました。神を知るということは素晴らしいことです。以前は光を見ませんでした。失望と落胆、希望のない人生でした。しかしイエス様と出会って本当の希望、本当の光を知ることができたのです。そして私たちはイエス・キリストの愛で生きます。あなたの麗しい愛、あなたの優しい心、私たちはその愛の中で歩みます。兄弟姉妹を励ましてください。
傷ついている人がいたら癒してください。悩んでいる人はその悩みを取ってください。誰かとうまくいかない人がいたら許すことができますように。また悔い改めることができますように。またいろいろな病気の方は病気が癒されますように。あなたの愛で癒されますように。イエス様の愛で病気が癒されますように。あなたに不可能はありません。どんな病気でも癒されます。イエス様をどうぞ信じる者を、求める者を癒してください。それがあなたの愛です。癒されることが愛です。解放されることが愛です。イエス様をどうぞ今癒してください。今癒してください。病気を癒してください。解放してください。あなたの愛を感じることができますように。今、リスナー全員があなたの愛を今感じることができますように。イエス様はすべての人を愛しています。信じる者の愛が流れます。受け取る者に愛が流れます。あなたの愛が必要です。一番必要なのです。あなたの愛です。お金より名よりも欲よりもあなたの愛が必要です。求めます。与えてください。この世で一番必要なもの。それは愛です。神の愛です。イエス様の皆によってお祈りします。アーメン。それと皿を掲げて、パンをだけ一遍取り、残りを他の人に渡した。そしてパンを口に含んだ。今度はブドウジュースの入ったコップを持った。イエス様の血は赤いです。まさに愛の色です。イエス様の血を流してくださって、それを愛を与えてくださるということですね。天の父様を感謝します。私たちのためにイエス様が十字架にかかって死んでくださいました。イエス様どうぞあなたの愛を受け取ります。十字架を見て私のために死んでくださった。こんな私のために死んでくださった。そんな方、ここは文字起こしてるね。そんな方がいるんだ。私のために死んでくださった。その愛を受け取りたい。その愛で愛されたい。今、リスナーの人たちがあなたの愛を受けていますように。あなたの愛を感じていますように。神の愛、本当の愛。人間の愛ではありません。変わる愛ではありません。見返りを求める愛ではない。本当の愛をイエス様が受けますように。今与えてください。あなたはすべての人を愛しています。あなたの愛を受け取れるように。受け取る信仰を与えてください。本当に欲しい。神の愛が欲しいという気持ちを与えてください。そして癒されますように、満たされますように、神の愛を感じますように。愛されているんだ。こんな私でも愛されているんだ。愛してくれているんだ。命をかけて愛してくれているんだ。受け取りたい。リスナー様、イエス様はリスナーの声に触れてください。あなたの愛がなければ人生虚しいです。あなたの愛がなければ生きる意味がありません。あなたの愛こそ生きる意味です。LTL 教会は、ある意味、キリちゃんの紹介でもあるからね。キリスト教会物語はね。あなたの愛の中で生かしてください。あなたの愛から出ないで見てください。いつもあなたの愛と共に、愛の中で愛が同期で生きれるようにしてください。いつも一緒にいてください。イエス様の皆によってお祈りします。アーメン。それとジュースを小さなコップに分け皆に配った。そしてジュースを飲んだ。一番大事なものが分かると平安が来ます。一番大事なものが分かると恐れなくなります。一番大事なものが分かるともう迷わなくなります。一番大事なもの、それが分かるとそこに目を留めればいいのです。それを求めればいいのです。見つけたのです。皆さん見つけたのです。大事な方を見つけたのです。本当に皆さんに必要な方を見つけたのです。宝を見つけたのです。人生最高の宝を見つけたのです。もうものすごく大きな宝を見つけたのです。もう迷うことはないのです。もう心配がないのです。その大きな宝をしっかり持ちましょう。一番大事なものをしっかり持ちましょう。しっかり待ちましょう。アーメン、アーメン、アーメン。礼拝終わりました。純子は礼拝の風景を見て心を動かされた。素敵な礼拝ね。誰でも行けるので、私も行ってみようかな。放送のコミュニティ情報で、教会の公式サイトを見つけたので見てみた。住所が小田急線玉川学園前から来週の日曜日行ってみよう。純子は楽しみになった。一週間仕事を頑張った。そして日曜日がやってきた。朝、家を出た。小鳥のさえずる音が聞こえる。電車に乗り換えて玉川学園前に降り立った。改札を出て階段を降りる。駅を出ると松屋が見える。教会どちらかしら。
緩やかな下り勾配を歩いていく。信号を渡り、さらに積むとセブンイレブンが見えてきた。もう少しかしら。右手に教会が見えてきた。小田は、純子は勇気を一つ持って教会のドアを開けた。中に入ると、受付のような台があり、その向こうの部屋に立ち上がる姿が見えた。いらっしゃい。ライブ配信見たのと同じ姿で、キューちゃんは向こうの部屋からやってきた。ようこそいらっしゃいました。手を差し出して握手する。こちらへどうぞ。教会の中に入った。室内はこじんまりとしていて、右側にライブ配信で見た通り、十字架がかかっている。左側には椅子が並んでいて、奥に PC が置いてある。マメさんがライブ配信見た通りの姿で、椅子に座っていたが、立ち上がりこちらに手を差し出してきた。ハリルはマメさんも握手する。いつも放送を見てます。ありがとう。どこにお住まいなんですか？マメさんが聞いて、武蔵新城です。結構近いですね。はい。クリスチャン歴はどれくらいですか？キューちゃんの放送を見てキリスト教に興味を持ったので、まだほとんどないです。それじゃあこれ洗礼を受けるといいわ。ね、キューちゃん。そうですね。少し勉強してから洗礼意識やりましょう。配信はこの PC でやってるんですが、そうですよ。すごいですね。ウェブカメラが天井の三脚についている。信者の人たちがやってきた。キューちゃんおはよう。スモールさんいらっしゃい。キューちゃんを迎え、スモールさんと言われた女性はメガネをかけていて、小柄のショートカットの方だ。はじめまして、スモールと言います。私は純子と言います。純子さんじゃ放送で呼べないね。ニックネームつけました。全然考えてなかった。何がいいかしら。ふと桜のイメージがよぎった。桜でお願いします。桜さん、いいニックネーム、ね。桜さんよろしくね。おはよう、おはよう。男性2人がやってて、1人の人はイケメンで22、3ぐらいで、もう1人は大柄でも優しい目をしています。イケメンの方は桜に話しかけていて、ジェダと言います。手を差し伸ばしてきたので挨拶する。もう一人の男性が話しかけて、ビッグです。アクセル、ビッグさんはにっこり笑顔を向けます。そうだ、みんなで桜さんを歓迎する歌を歌おうよ。そうね、それがいいわ。マメさんが言う。みんな桜に向かって並び歌い出した。桜さんおめでとう。桜さんおめでとう。あなたは今、私たちの仲間になりました。イエスさんを歓迎しています。ハレルヤ、とこしまで、我々ともにアーメン、パチパチパチ、拍手が上がった。今、賛美、今の賛美何？まだ決めてないんですが、何がいいですか？じゃあさ、今日の賛美何？今日の賛美何？まだ決めてないんですが、何がいいですか？最初は賛美しようがいいんじゃない？そうね。あと、主の愛が今。ホザナ、最後はハレルヤね。これでいきましょう。賛美の練習をしましょう。ビッグさんがギターを鳴らす。皆が歌い出す。桜も歌詞の書いてある紙を見ながら歌う。みんな歌がうまい。素敵、綺麗なハーモニーだ。練習が終わった。アーメン。みんな声が上がる。そろそろ放送が始まる時間になった。皆さん、放送が始まる時間になりました。席についてください。はい。席につく。放送が始まった。Q ちゃんが十字架を背にこちらに向かって立つ。どうする？みんな聞いてんの？もう人いなくなった？もうちょい話すか。おはようございます。おはようございます。ハレルヤメ。皆さんお元気でしょうか？シャローム。今日はちょっと寒いですね。でも私たち信仰は内側で燃えてます。寒い日でも心は熱いです。アメン。信仰というのは火です。ですから大事なのは信仰の火で燃えているということが大事だと思います。神殿にはメノーラという食材がありますけど、我々の心には信仰という食材があります。そして私たち自身が世の光です。この世は闇ですけれども、教会は光です。この世は闇ですが、クリスチャンは光です。私たちは光を輝かせる必要があります。どうやって輝かせるんですか？信仰で熱く燃えていくということです。私、信仰によって良い行いをし、信仰によって礼拝をし、信仰によって私たちは神様の栄光を表します。多くの人は悪魔の栄光を表しています。悪いことをするということは悪魔の栄光を返しちゃってるんですね。聖書にこうあります。悪魔の欲望を成し遂げているということがありますけど、多くの人は悪魔の欲望を成し遂げているんです。それが罪です。罪とは何ですか？罪というのは悪魔がしたいことです。アメン。罪というのは悪魔が人間させたいことです。神様はどうですか？もちろん神様は私たちが悪いことをしないで、罪を起こさないで良いことをしてほしいのです。ですから以前私たちは悪いことをせざるを得ないというか、束縛されていて私たちは悪いことばっかりしてました。多くの人がそうなんで、でもなんで悪いことしちゃうんだろうか。
ということを知らないんです。悪魔に支配され束縛されたくないことをしてしまっている。仕方ない。やめたくてやめられない。みんながやってるじゃないか。みんなは赤信号を渡ってるじゃないか。多くの人はいろんな言い訳をして、いろんなつぶやきをして、自分を正当化して、悪いことをして、何が悪いんだみたいに治っています。でもクリスチャンはそれをですね、妥協しませんでした。クリスチャンは、私は罪人である、罪か、神様、私は憐れんでください。私は罪人です。と自分の心を見て罪というものを妥協しません。クリスチャンは悪いことは悪い。悪いことはしたくない。どうしたらいいんだろう。どうすれば罪から解放されるんだろう。どうすれば悪いことをやめることができるんだろうか。求めて求めて求めて、たどり着いたのがイエス様です。イエス様に出会った人は幸いです。イエス様によって解放される人は幸いです。イエス様は私たちを憐れんでくださって、私があなたを救うよ、解放するよ、あなたの呪いを断ち切るよ、あなたの束縛を打ち破るよ、あなたの悪魔から救ってあるよ。それがイエス様です。イエス様を救ってください。ホサナ、ホサナという、ホサナというのは、救ってくださいという意味ですね。ホサナ、英語ではホサナ。ホサナ、死を救ってください。死の皆を呼び求める者は救われ、死の皆を呼び求める者は救われるとあります。2、3日前の天国の話であるイスラエル教徒が死ぬときに、イエス様は叫んだそうです。イエス様と叫んだそうです。そしたらイスラム教徒が救われて天国にいるそうです。もう生涯ずっとイスラム教徒だったそうです。でも死ぬときにイエス様と言ったんだそうです。ただその一言で天国にいるそうです。いいと思いませんか？素晴らしい。皆さん信じていない方は死ぬときはイエス様と言ってくださいよ。それたら天国に行けるかもしれませんからね。Q ちゃんのお話が終わり賛美になった。マメさんやスモールさん、ビッグさん、ジェダさんが前に行く。さくらはそれを見ていた。そしたら Q ちゃんから前に来ませんかと誘いがあった。さくら、はいと言い前に出る。マイクを渡される。さあ賛美しようか1曲目だ。ビッグさんは椅子に座りギターで演奏を始める。みんなが歌い出す。希望が満ち溢れた雰囲気になる。さくらも声が上げて一生懸命歌う。このモヤモヤが取れていく感じになる。2曲目、主の愛が今が始まる。豆矢印ゴマ、ビッグ矢印大、スモル矢印リトル、ジェダ矢印高尾。わかんない。どうだろうね。どうだろうね。それは言わないけど。2曲目、主の愛が今が始まり、歌詞の内容を聞くと、主のいたわりを感じる。3曲目、ホザナも油注ぎを受ける曲だ。桜もだんだん解放されてきて、目を輝かせて歌った。最後にハレルヤを歌って手を振っていると、だんだん感動的な気分になってきた。クライマックスにはその感動が頂点に達し、涙がこぼれそうになった。そして賛美を終わった。アメン。みんなが拍手をしていると桜もみんなが握手をしていると桜も握手した。そしてキリちゃんの話が始まった。桜は椅子に座り高揚した気分を抑えていた。ハレルヤアンメン、賛美をしていると天国気分です。礼拝は何ですか？礼拝は天国の礼拝を表しているのです。私たちは天国に行った時に天使たちの賛美を聞くことができますよ。私たちが天国に行ったらものすごい礼拝に参加できるんです。もう数えきれない天使たちと数えきれないクリスチャンの礼拝がある。素晴らしい礼拝に参加できます。皆さんどれほど素晴らしいかわかりますか？私たちは経験したことない素晴らしさを体験することができます。最近天国シリーズで天国に行った人の話を放送してるんですけど、ものすごく素晴らしかったところです。もう喜びと平安と清さともう美しさがものすごい満ちたところなんです。もう見るもの全部美しいんです。もう花も木々も草花も全部綺麗なんです。もう何て言うんでしょうかね。もう私天国に行ったような気分なんですけど、私自身は天国に行ったことがないんですが、天国に行ったような気分ですね。もうあまりに美しいので、もうそこに永遠に行ったいそうです。あまりに美しいので、もううっとりうっとりずっと見ていたそうです。天国に行った人は帰りたくないそうです。一度見学に行くと帰りたくないそうです。でもイエスさんはあなたの見たことを伝えなさいと言われるそうです。ですから皆さんもう最近は天国に行った人や地獄に行った人はたくさんいるんです。まあそういう人たちと話していくと、まあ本当に私の希望はまさに天国なんです。ぜひ皆さん、まだイエス様を信じていない方は、この世にあって希望がないんです。この世は限られた時間でしょう。死んだら無になりますよね。必ず人間は地上では死ぬじゃないですか。せいぜい100年ですよね。そこで希望はないんですよ。希望はないんです。多くの人はただ死ぬのを待ってるだけなんです。死ぬのを待ってるだけなんて待ってるなんて希望じゃないでしょう。
降りるのを待っている。私は66ですけど、希望に満ちてるんですよ。なぜかというと、もう死んで終わりじゃないですからです。ないからです。もう66でも皆さん天国に行ったらですね、若くなるんだそうですよ。もうハンサムで若い青年になるんだそうです。本当で信じますか、皆さん。私は信じます。イエス様はハンサムで若い青年だそうです。イエス様はハンサムで若い青年だそうです。どれから、ですから、どれほど素晴らしいところかわかりますか？願い事が何でも叶えられそうですよ、皆さん。願い事が何でも叶えられる。素晴らしいですよ、皆さん。でも実際信じれば信じる素晴らしさがわかりますけど、まあ死んだこともないですわけですから、信じるしかないんですけど、多くの人は信じきれないで、そんなのあるわけない。そんなのは単なる想像だ。そんなの妄想だというかもしれません。でも聖書に天国のことが書いてあるんです。黙示録の21章にこう書いてある。神は彼らと共に住み、彼らはその民となる。ご自身が神と共におられて、彼らの目の涙をすっかり拭い取ってくださる。もはや死もなく、悲しみも苦しみもない。何なら以前のものはもはやすでに過ぎ去ったからである。聖書にですね、そういう天国の記事があるんですよ、皆さん。まあ、たくさんあるんですよ。聖なる都エルサレムの神の身元から出て、天から下ってくるのを見た。都には神の栄光があった。その輝きは高価な宝石に似ており、引き取った引き憶のようで、またここにもあるんですよ。私はこの都の中に神殿を見なかった。それは万物の支配者である神であり、主と子羊とが都の神殿だからである。都の大通りには透き通ったガラスのような純金があった。都にはこれを照らす太陽も月もない。というのは、神の栄光が都を照らし、子羊神の明かりだからである。都の門は一日中消し閉じることがない。そこに夜がないからである。しかしすべて汚れたものや肉ぶれきのものが、ことと偽りの行うものは決して都に入れない。子羊の命の書が何か書いてあるものだけが入ることができる。三つかやまた、私の水晶のように光る命の川を見せた。ね、皆さん、ちゃんと聖書に天国のが書いてあるんですよ。天国に行った人はみんな言ってますよ。天国の踊りは透き通ったガラスのような金だってみんな言ってるんですよ。聖書通りなんです。聖書通りなんて、もうこれは疑いようがないんですよ。たくさんの人が目的してるんですから、たくさんの人が目撃してるんですよ。もう今そういう人が増えてるんです。天国に見学に行った人が増えてるんです。本当にそれはどうしてたかわかりますか？それは天国に行った人が本当に天国であるということを、天国があるということを地球の人に知らせるためなんです。私は天国に行ってないけど知らせます、皆さん。私は天国に行ってないけど、行った人の証を見つ伝えます。で、私はものすごく興奮しています。天国のことを考えたら興奮するんです。だって皆さんすごいですよ。水の中で呼吸ができて、水の中で会話ができて、水から上がっても濡れないそうなんです。濡れないそうです。びっくりするですよ。皆さん、みんな掃除しますね。掃除しますね。埃を拭きますね。天国に埃が全然ないそうです。掃除しなくてもいいんですよ。皆さん、掃除しなくてもいい。多分お風呂も入らなくていいですよ。トイレにも行かなくていいんだそうです。もう皆さん驚くような世界なんだ。もう地上と似てるけど全く違うんです。でもこの地上で悪いものを除いたら天国のようになるんですよ。天国になります。なります。天国になりませんけど、私たちはこの地上で天国のある部分があるんです。ですから、この地上にも美しい花や美しい景色あるんですよ。皆さん紅葉好きでしょ？景色好きですよ。美しい自然好きですよね。それは天国を表しているんですよ。神様は天国があることを教えています。イエス様はおっしゃいました。イエス様はあなた方が力が出たかもしれないけど、私は天から来たと言っています。イエス様はどこから来たのですか？天国から来たのですよ。イエス様はおっしゃいました。神の国は近づいた。福音に信じなさいと。神の国は近づいた。イエス様が言った最初の伝道の言葉は神の国に近づいたということです。つまり天国が近づいたということです。アーメン。イエス様はこの地上に来た目的は、すべての人を天国に招待するために、天国に来なさい。私を信じて来なさい。すべての人は天国を招いているんです。天国に招いている。
ですよ。それがイエス様の目的なんです。しかし多くの人はイエス様を信じないで、天国を信じないで、いや結構です。この世のことでいっぱいです。時間がありません。忙しいです。自分のことでいっぱいです。天国なんて全然わかりません。多くの人はイエス様の招待を断ってるんですよ。もったいない、もったいない。イエス様は無料で天国の招待状を出してるんですよ、皆さん。その招待状を皆さん受け取らないんですよ。もったいないです。それでクリスチャンは受け取りました。クリスチャン、イエス様の招待状を受け取って、その招待状をしっかり持って、天国に行けるんだ。天国に行けるんだ。もしこの世でうまくいかなくても、この世で楽しくなくても、死んだ後、天国に行けるんだという、これがクリスチャンの希望です。ローマ書でパウロが言いました。もし復活がないなら、キリスト教は哀れだと言っています。つまりどういうことかというと、死んでそれでおしまいだったら何の意味もないということです。いくら私たち今信仰があっても死んで復活がなかったら無意味だということです。私たちに復活があるから復活して天国に行くから私たち信仰に意味があるのです。今私たちに天国に行く準備をしているのです。なぜ私たちが信仰を持って正しいこと、どうしようかな、時間ないね。もう、どうする、とりあえず、とりあえず、とりあえず URL 貼っておくからさ、読みたい人は読んでね。6時間もやってたのか、頑張ったね。とりあえず読みたい人は読んでね。なぜ私たちに信仰も正しいことを学んでいるんですか。それは天国に行った時、ものすごくそれは大事だったからです。でも私たちが手に宝を蓄えないで、天国に行くのと、もう本当に神様のために良い行いをして、手に宝を蓄えて天国に行くとでは、お違いない。いや、天国に行くだけで十分ですという人がいるかもしれない。もちろんそうです。天国に行くだけでも十分ですよ。でも私たちは神様を喜ばせる必要があるじゃないですか。神様は一人でも救いたいんです。一人でも天国に来てほしいんですから。その働きをするべきじゃないですか。自分だけ天国に行けばいいということではないでしょう。自分が天国にいるだけではなくて、今私たちに時間があるの、エネルギーがあるのは、そのいろんなものを受けたもの、イエス様のために人々を天国に連れていくという仕事をするためじゃないですか。ですから、兄弟姉妹の皆さんは、私たち素晴らしい目的を持っているんです。人生の目的を持っているんです。私たちの人生はものすごく尊いのです。自分が救われるだけじゃなくて、多くの人を救うという素晴らしい目的があるんです。そしてそれは天に宝を蓄えて、本当に私たちの永遠を決めるんです。私たちに永遠の星になるんです。輝く永遠の星になるんです。天において永遠を決めるのです。この地上でどう生きたかによって、私たちはどのように生きたかによって永遠が決まるんですよ。ですから皆さん、私たち天国志向になりましょう。アダムといえば、もう終わっちゃうかな。もう終わっちゃうんです。じゃあ皆さん放送見てください。ありがとうございました。それじゃあ、良い夢見てください。